祝われるの恥ずかしくてこれは恥ずかしくないってすごいの。なんかそれはもうツボがあるんだよ。俺昔からそうなの。なんか誕生日祝われるのすっごい恥ずかしいの。なんか輪の中心になってみんなが周り囲んでおめでとうみたいなのってもうほんと恥ずかしいんだよ。できないの。くしゃみしていい？3、2、1。恥ずかしいんだよね。